ス一文解説 SV からの新ポケモンでその後でターネルミナモに全てを奪われた悲しい死です。死に擬態することで相手を油断させて兵ラッシャが倒すという狩りを行い、アルデアには死が普通に落ちていることが伺えます。生命の神秘ですね。また鳴き声はアレルギーが鳴きます。狩りを成功させるために自分が死であることを不思議にアピールしていてけなげで可愛いです。またパルデアの死は嬉しいと納豆です。職人の心がこもってます。なお図鑑説明です。なんと知能はドラゴンタイプの中でトップクラスらしいです。つまりこういうことです。まあドラゴンタイプ自体頭悪そうな偏見がありますし納得できます。足詰め底辺高校の成績